日も JR 東日本をご利用いただきまして誠にありがとうございます。臨時電車品川行きです。ご利用に先止まります駅は渋谷、恵比寿、終点の品川です。大崎駅は止まりません。ご注意ください。大崎駅お越しのお客様は2つ目恵比寿駅で後から参ります電車をお待ちください。ご乗車の電車の前より4号車、5号車、2階建ての車両、グリーン車は本日ご乗車の臨時電車ではご利用いただけません。ご了承ください。お客様に山手線内回り電車一部区間運転取りやめについてお知らせいたします。渋谷駅での工事のため山手線の内回り電車は池袋から新宿渋谷を経由いたしまして大崎までの間運転取りやめ中です。本日の最終電車まで運転取りやめ中です。山手線の内回り電車は大崎駅始発で品川東京方面に運転を行っています。山手線内回りご利用のお客様はご乗車の電車の終点品川駅でお乗り換えください。次は渋谷に停車いたします。渋谷に到着いたします。お出口は右側です。山手線外回り電車、東急東横線、東急田園都市線、京王井の頭線、東京メトロ銀座線、関東本線、副都心線はお乗り換えです。お降りの際は車内にご注意ください。
は恵比寿です。お出口は右側です。東京メトロ日比谷線はお乗り換えです。恵比寿の次は終点の品川です。大崎は止まりません。ご注意ください。大崎へお越しのお客様は降りたホームでお待ちください。この後湘南新宿ライン逗子行き8時21分です。恵比寿の次は終点品川に停車いたします。臨時電車品川行きです。次は終点の品川です。大崎は止まりません。ご注意ください。大崎横島本島大阪ホームで後の電車をお待ちください。4番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は終点品川に停車いたします。
ありがとうございました。まもなく終点品川に到着いたします。横須賀線のホーム14番線に入ります。お出口は左側です。お乗り換えのご案内です。田町浜松町東京方面山手線の内回り電車は1番線、京浜東北線は4番線にお乗り換えです。京浜東北線大井町大森蒲田方面は5番線です。東海道線新橋東京方面は6番線です。今度上野東京ライン上野駅8時36分です。東海道線の横浜小田原方面は12番線にお乗り換えです。横須賀線新橋東京方面と快速線に続いて錦糸町船橋千葉方面は向かい側13番線です。今度の電車は上総一宮行き向かい側13番線8時35分です。新幹線と京急線は快速口を通ってからお乗り換えです。本日も JR 東日本をご利用いただきまして誠にありがとうございました。終点品川に到着いたします。お出口は左側です。